はじめまして、私はシェリー・カブレラです。21歳です。フィリピンから来ました。家族とラグナに住んでいます。家族は4人です。おばちゃんと母と姉。レはアパートです。部屋が3つあります。ちょっと狭いです。でも綺麗です。ここは母の部屋です。ここは私の部屋です。スーパーマーケットの近くにあります。日本と食べ物は天ぷらとラーメンが好きです。毎朝5時に起きます。7時に学校に行きます。11時半から12時半まで昼寒いです。夜10時に寝ます。種目は動くことと踊ることです。映画も好きです。どうぞよろしくお願いします。